さあついに始まりましたノンタイトルシーズン3、前回からねおよそ半年ぶりですが、皆さんよろしくお願いします、お願いします。お願いします。いや、ミグル君もめちゃくちゃ久しぶりですね、確かにノンタイトルでしか会わないですね。ですね、半年ぶり、半年ぶりです。私もノンタイトルでしか会わない。そうですね、でもやっぱ安心感あります、やっぱ。本当、はい、また一段と美しくなられて。お、確かに。え、聞こえないミクル君。確かに確かに確かに。嬉しい。あんま気持ち入ってなかった。いやいや、嬉しい。信じちゃダメよ。え、今回はね、こんなメンバーでお送りします。こんなメンバーっていうか、俺もね、俺もいるから。あー、すみません、申し訳ない。一人ずつ絡んでたじゃん、はい、ミクル君とかチリちゃんとか、はい、かっこよくなったとか。ジョーはほら、入ったり出たりが多かったから、ちょっと今回前回確かにね。今回はちゃんといてよ、はい、シーズン通してずっといるんで、大丈夫です、仲間ですから。ぜひやっていきましょう。はい、はい、さあ、いよいよシーズン3が始まりますが、これまでに決まったシーズン1とシーズン2の授業は順調なんですか、ミクル君。さっきね、来ましたけどね、シーズン2の子たちが。シャントリーボディの方は結構順調みたいで、で、変なパンツ、変なパンツ。ミクル君、あれだいぶいいって言ってたじゃんか。実際やっぱ結構実力差開いてます今。あ、そう。なんか塗り棒がずっと手売りでやってるみたいなのをね、あげてましたけどね。なかなか、じゃあ手こずってはいるんだ。よくわかんないですもんね、あれ。効果がそもそもあるのかっていうのが僕らわかんないんで。立ち上がるパンツって意味わかんない。効果をね。まあ、今日もらったんで、今日からちょっと着用して効果を確かめます。じゃあどうだったか教えてください。はい、まあ、僕は結構すぐ敏感にわかるんで、そういうの。でもシャントリーボディはやっぱりちゃんと、いや、今2000万ぐらい売れてるらしいですよ。すごいね、はい、さっき歩いてんの見たの、3人セナ君たちが。めっちゃなんかもうドヤで歩いてたよ、3人ドヤで歩いてた。すげえ全員姿勢良くて、俺らを見てくれって感じで。この坂下ってんの見たもんね。え、うわ、すごかったよ。見逃しちゃった。引き続き頑張ってもらいたいですね、はい、楽しみよ、はい、今回ね、さあ今回はどんな物語が待っているんでしょうか。おしゃれなとこよ、また。ここ、うん、やっべ、マジか。マジ。YouTuber みたいなの出てきましたね。いい、もうこんなとこに住めるんですか。一平です。24歳です。出身は秋田県で、最終目標、具体的な僕の欲望として100億、100億を絶対にデモデーに勝って事業を成功させて手に入れます。かましてるね、最初から。こいつはなんかダメそうっすね。うわ、やばいな。何この照明、めちゃくちゃすごい。いいとこだね、女子来た、女子。緊張の瞬間。わー、すごい。お久しぶりです。え、知り合い？やっぱ来てますよね。ああ、オーディションで、オーディションの時一番輝いてました。和田アリサです。23歳で2000年生まれです。学生支援みたいなことを、業務委託でやってたんですけど、動画作ったりとか、イベントやったりで、ここ1ヶ月はずっと SNS マーケをやってたので、コンテンツ作りとかリサーチってところを結構がっつりやってたっていう感じです。あ、そうか、名前って和田ちゃんって呼んでもらいたいです。和田ちゃん、僕自分一平って言うんで、そのまま一平さん、はい、お願いします。焼きそばです、はいはい、焼きそばの一平ちゃん、はい、いや、今回も三なんですかね。あー、確かに。次は女の子。え、なんか今回個性的じゃない。シャーン。やばいやばいやばい、やばそうなの来るね、もうね。扉開く前のシャーンは危ないでしょ。あー、なんとすごく緩急えぐ。池尾俊也と申しまして、今大阪の村長で活動してまして、まあ、今まで会社8法人全部黒字化してるんで、そういうところの実績があるっていうことですね。僕がいたら絶対チーム勝てるんで、そういうところを見てもらえたらと思ってます。シャーって言ったとは思えないぐらいローテンションですね。めちゃくちゃかっこいいですね、このタキシードですか。え、今日パーティーって聞いたんですけど。ですよね、私だから。ドレスコード見せてるじゃないですか、僕。髪の毛と合わせてきて。合わせてきて、はい。村長怪しいな。詐欺師の可能性あるな、これ。もう嗅ぎつけた。ちょっと怪しいね、今のは。怪しさ。今日から
3ヶ月なんですか。3ヶ月、下手したらもうちょっといくんですかね。なかなか試練ですね。僕のこれ清掃なんで。村長さん、おはようございます。おぉ、すごっ。バックスちょどうも、吉田亮太です。32歳です。埼玉県から来ました。今仕事は会社を2社やっております。会社やってんだ。強い。おこれ、これ何でしたっけ。シックスキューブです。いやこれもシックスキューブ。でも確かにああいう視聴者として見てたものを見るとやっぱ本当いざ始まるんだなって。いや確かにめちゃめちゃ実感しました、ここに来て。さすがに次女の子ですよね。あー、かわいい。こんにちは。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。お願いします。お願いします。元アイドルやってました。元アイドル。今回のそのノンタイトルの出演させていただくことが決まって、10年間やっていたそのお仕事、業界のお仕事を辞めたんですよ。なのでまあそれなりに気合い入れてきたとは思ってるので。関西っぽいですねこいつ。いつも通りで言ったらあと一人ってことでしょ。確かにです、ね、そうですね。で女の子で。でもね、だって3あるんですか。男の場合もありますか。本当にこれは。何枠、何枠。米を飲食店どうした。今めっちゃ忙しいんじゃない。どうしたあの店。はじめまして。お願いします。お願いします。参戦っすか。はい。マジっすか。米をです。よろしくお願いします。すごい。お名前と意気込みだぞ。本気なんだ。ガードあんだろ、言え。何者かになるってすごい大事じゃないですか。何者かには僕はなれたので、そこで築き上げてきた人脈があるん でそれを生かしたようなビジネスモデルを展開できればなっていうふうに思ってます。単純にビジネスとして成功するかどうかは僕の技量にかかってる部分かなっていうふうには思ってるんで、それを成功させることだけが今僕のやるべきことだと思うんで、それを頑張ります。で、僕店オープンめちゃめちゃ重なってますけど、めちゃくちゃスケジュール抑えてきてますからね。その間は営業ストップするくらいの覚悟で来てるんで。なんかまさかのリアルでお会いすると優しい感じ。いや、確かに。でも体やっぱでかい、でかい。一気に緊張します ね。サプライズですね。街の明かりの数だけあるライフ、それぞれのストーリーが続いてゆく。暗い夜空に光る星座みたいに夢と夢をつないでみよう。埃りかぶってた雪のかけら、振り払う動きだぜ。その時は今振り返れば君、米尾君が参戦ということで成功すると思いますか。うん、いや意外にね、彼結構賢いんで、結構一番優秀だと思いますね、あの中で。知らないけど、あ、このメンバー6人の中で、はい、実は 2,3 社経営してんですよね。うん、あ、そう。で、もともと起業家希望でいろいろマーケのビジネスやってんですよね。そうです、そうです。しかも自らオーディションで来たんで。光くんどうですか、気になる方いました。やっぱ村長はやっぱちょっと面白そうですよね。仕切りたがりそうな、でしかも関西弁で、カイジとかに出てきそうな感じがありましたね。
初見で怪しいと思っちゃったこれラオスと同じパターンかもしれないラオスパターン私的にはこの一平さんがちょっと気になったユーチューバー底辺ユーチューバーですよね、はい、うん底辺ユーチューバー1000人ぐらいしかいなかった出てない1000人、はい、秋田のユーチューバーです、はい、1000人は逆にむずいっすよ一番だから何も持たざるものってことですね多分この枠が枠的に女性陣がねどれぐらいのものを秘めてるのか、うん、やっぱ、まあ、ちょっと光くんも顔採用なんじゃないかって言ってたけど、はい、いや顔ですよいや分かんないよまだ隠してるだけかもしれないよ、はい、中身の見てないです誰もじゃ見ろよ何のオーディションなんすか、はい、だってアイドルですよ、うんうん、関係ないですよ授業なんていやでもこう人の喜ばせ方をああなるほどね、うん、知ってたりするかもしれないからねもう一人おなじみのおはようございますおはようございますそれでは、ルールを説明いたします。まずは今回も皆さんにはチームレッドとチームブルー2チームに分かれてここからおよそ3ヶ月後に行われるデモデーに向けて事業作りをしていただきます。なので、どちらか一方のチームが、投資を受け事業がスタートできます。ただし負けたチームはその時点で事業中止というふうになります。そしてですね今回のデモデーでは今までヒカルさんと朝倉さんと我々で審査員をしておりましたが一般の起業家投資家が参加していただくことになります。はい、それでですね今回新しい試みとして一つルールを変えております。気になるよここ各チームはチームができた時点で会社の設立をしていただきます。作っちゃうの？はい、最初から法人の設立をして代表として社長の登記をして各チームがそれぞれ社名も決めていただいて そこからの事業準備となりますので。ということは、デモデーで競って負けた方は会社を潰すみたいな形？そうです。だってメンバーの入れ替えとかもあるわけでしょ。ありそうっすよねメンバー入れ替えは、ね、ですよね、うん、だって社長途中で降りる子も出そうじゃない。前回はですね2チーム合わせて事業準備金として1000万円を皆さんに供給していましたが今回皆さんに用意したのがこちらでございます。減額？減額？どういうことですか。274万6000円です。かなり少なくなったってことですよね。そうです。実はですね日本政策金融公庫が発表している、直近5年間の創業時のスタートアップにおける平均した、まあ、事業準備金こちらの、額が274万6000円になってるんですね。なるほど。なのでこの額で各チーム事業準備をしていただくと。でそしてなんですけれども今回、ミッションをクリアすると事業準備金何も増えません。え？その代わり、ミッション不合格の際はですね一定の金額を返納いただきます。うわ厳しくなる。ねえめっちゃ厳しくなりましたね。ミッション失敗したら今まで引かれなかったですよね。ルールがちょっと青木さん変わりましたね。はい厳しくなった、はい、厳しくしたというかですねまず一つ目は会社を設立すると、はいまあ、そのまでの過程で株式の割合を決めたりとか、あとは社名を決めたりとか。株の比率最初決めるってすごいですね。全員の能力もまだ分かんない中で、ね、いや分配を決めるわけじゃないですか。そうです、うんうん、代表とかもだって決めるわけですもんね。そうです。で残酷なのがデモデーで負けたらこれ廃業ですからね。厳しいですね、まあ、よりだからチーム分けもそうですし、はい、この後のミッションもシビアになるかなと思ってあえてそうさせていただきました。はい、で2つ目が事業準備金、これを274万6千円だいぶ減りましたね。逆に最初からお金を使えるってことですもんね。そうです。274万6千円はあるん でミッション落としたらそこから減っていくんですよ。はいはいはい。そうするとどんどん可能性がすぼんでいくので、はい、でもこれも普通のスタートアップと一緒で例えば脱サラして貯めたお金で、うん、チャレンジしていくとお金が減っていくわけじゃないですか、はい、だからこのリアリティがあった方がいいなと思って。なんか消費者目線でいくと面白いなと思いました。そのやっぱりそのぐらい持ってる人っていると思うんで、うんうん、なんかこうリアルを伝えられるというか、うんうん、企業のなんかまあ厳しさだったりしやすさだったり、うんうん、はい、はい、そしてですね今回も
メンバーの皆さんにはこちら、あのスウェーデンにあるラグジュアリーブランドゴールデンコンセプト様からですね、アップローチケースを提供いただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。こちらはですね Y24 という新しいモデルが出ましたので、それを皆さんに提供させていただきます。おー、めっちゃシンプルでかっこいい。すごい、めっちゃ似合ってる。めっちゃかわいい、めっちゃいい、うん、なんか女の子でもつけやすい、うん、カラーが、カラーがすごいかわいい。さらにですね、国内シェアナンバーワンの NEC 様から軽量ハイスペック最新モデルでございますので、こちらを皆さんに提供させていただいて事業活動に使ってください。おー、すごいな。めっちゃ軽い。お、ほんとだ、軽い、やば、いける、すごい、めちゃくちゃ軽いですね。偽物かと思いました。はい、ここでスポンサーさんのご紹介です。メンバーにとっての必需品である PC なんですけれども、今回 NEC パーソナルコンピュータさんにご協力いただいております。今回彼らにですね貸し出したのはこの大画面の見やすさと持ち運びを両立したモバイル PC です。モバイル PC の中でも最も一押しの製品であるラビー N14 スリムが12月の7日に発売されました。こちらの製品の最大の特徴はなんと長時間バッテリーというところになってます。NEC がですね新たに行った大学生の調査では、7割の人がノートパソコンのバッテリーの持ちに満足してないということが分かりました。新発売のラビー N14 スリムはですね、賢く節電するロングバッテリーモードを搭載しており、長時間利用を実現しております。実は厳しい耐久試験にも合格してて、こちらですね耐久性がめちゃくちゃすごいらしいんですよ。もしかしたらリクルさんがパンチしても大丈夫かもしれないっていうぐらい耐久がすごいらしいです。やってます？やってます？多いですよ。はい、まあ、そんな N14 スリムなんですけれども、ヒカルさんどうですか？これちょっと持っていただいて。僕あんまパソコン使わないんであれなんですけどね。まあ、でもなんか充電が持つっていうのは確かに便利ですよね。ロングバッテリーは結構いいですよね。はい、まあ、結局だってスマホでもやっぱ充電が切れたら何にもできないんで、やっぱそこを結構重要視してるとこでもあるんで、うん、ロケで使ったりとかいろいろ編集で使いますよね、うん、チームでは、うん、なるほどね。みくるさんどうですか？まあ、軽量感があっていいんでしょうね。多分みくるさんあんまりいじんないと思うんですけど、チームは使いますよね。まあ、じゃあ落としたりしても大丈夫と。そうです、利便性に特化してるってことですね。はい、それでですね今回 N14 スリムの発売を記念して新しくなんですけれども、アンバサダープロジェクトを始動してます。ノンタイトルの視聴者でこの PC を実際に使っていただいて感想を SNS で上げていただける方を限定で募集すると、そういう企画なんですね。ちなみに僕もですねそのアンバサダーとして活動させていただくことになりますので、まあ、あのチーフアンバサダーみたいな感じでやらせていただくことになってます。僕もこちらの商品すごく気に入ってます。アンバサダーはですねデモデーのご招待もさせていただきますので、ぜひアンバサダープロジェクトにご参加いただいてご応募くださいという形になってます。さらにですね NEC ラビーの公式ツイッターをフォローと、キャンペーンツイートをリツイートしていただいた方には限定10名でデモデーのご招待をさせていただきます。詳しくは概要欄に特設サイトを入れておくのでぜひご覧ください。では早速ですが、まず皆さん外に行きましょう。何やろ、じゃあですねここで皆さんにはまず一つ目の課題を解決していただきます。課題、これはちなみにミッションではございません。おお。ではまずどなたかこれを読んでいただいてもよろしいですか？はい、はい、お、このビーチで一年中収益を得られる新しいビジネスモデルを全員で一つ考えなさい。おお、一年中収益を一年中得られる、しかも海のエースだとむずいっすよ。これちょっと目的がありまして、はい、まあ、前回も仲間内で話し合ってチーム分けっていうのをやったじゃないですか、はい、であの時点でチーム分けやったとしてもそもそもお互いあんま分かんないですよね。なんか、うんうん、上辺の話だけをしたりとか、ね、こいつどんなやつかって分かんないでやり始めるんで、うん、もうであれば最初にみんなで一個のビジネス考えましょうと、うん、ここで頭の良さとかが分かるってことですね。そうです、そうです。誰がリーダーシップ取るのとか、はい、誰がいいアイデア出すのとか、うん、なんかちょっと人となりが見えるじゃないですか、うん、そもそもむずいですよね海の家で1年って。いや確かにね、時期がね、うん、なかなかのテーマですけど、確かにこのセンスとかね、そう、どういう人かっていうのは分かりそうですね、うん、では1時間後にお待ちしてますので、はい、頑張ってください。はい、ありがとうございます。
OK です。これでも僕考えたことあるんですよね。いや、絶対今思うんですよ、はい、なんで考えたことある？この海って一年中流木がやっぱり取れるんですよね、うん、木もう多分この辺歩いたら、うん、流木があると思うんですけど、うん、それが普通にメルカリで多分 2,3,000 円とかで売れたりとかするんですよね、まあ、そうですね、確かにね、はい、結局このビーチの希少価値ってこの砂浜だったり波の音だったりじゃないですか、うん、考えたらもうテントサウナとかでそもそもこの自然の音とか、うん、これ自体が価値生まれないかなってまあ普通に考えちゃいますけど、うん、音売ればいいんじゃない？音売る、それも面白いかもしれないですね。確かに。でも考え方としては多分2つだと思う。観光地 のビジネスか、はい、その資源を使ったビジネスか、はい、この2つのどっちかだと思う。確かに音だったら多分ここら辺だったら虫とか鳴ったりするよね、はいはいはい、で夏場とかだったらなんだあのセミの音とかなんかその四季によって音も変わると思う。確かにっていうのはある。で観光地にするビジネスだったら PR がうまくはまんない限りビジネスとしてはうまくいかない、うんうんうん、かっこいいな。ごめん、なんか雰囲気持ってますね、うん、持ってる。でもそれ言ったらああいうのをなんか恋愛成就とかにしてあのよくある柵みたいなの用意して南京錠をつけていくみたいな、うんうんうん、あれも一年中のビジネスですよね。確かに今遠隔参拝、そんなのあるんですか？ちょっと有名な何拝む人に来てもらおうてでそれを見せてスポットにしていくみたいな。あ、そうスポットにしていくみたいな。なるほど、まあ、だから人を呼ぶのかなんか違うものをこっちから売るのかってなんかいろいろありますよね。ありますね、確かに。あれそもそもなんか有名なんですか ねなんか写真撮ってますよ ね、うん、なんか聞いてきません？なんで写真撮ってんのか。すいません。行きましょう行きましょう。あ、逃げないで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 、待って。あ、今あちらでなんか写真撮られてたと思うんですけど、僕たち初めてここ来て、ほな絶対 Google レンズで調べた方が早いし、はい、冷静携帯使っちゃいけないなんてルールないですもんね。冷静なのよ、うん、願いが叶うみたいな、そういうわけでもなく、なんかご利益とか調べられたら、ね、私的にはあの米尾さんでした資源売り、うん、いいかなとその資源売りの一本筋考えて、うん、まあまあ派生でその音打ったりっていうのはできると思う、うん、そうですよね。その方面でいきますか。なんか資源で何か言ってなかった。あ、今思いついたのが、はい、例えばこれの映えスポットもあり、ここ駐車場としてその毎回いくら取るみたいな形にしたら、ここでやる価値っていうのが生まれるなっていうのが一個思いました。なんかあと俺のすごい単純なビジネスの考えは、なるべく経費を使わないで、そうですね、最小限のビジネスモデルを考えるっていうのが考えではあるから、例えばさっきの200何万で自分がそのビジネスをやりたいかどうかだと思う、うん、いや確かに、うん、現実的に自分がそこお金投資してやりたいかどうかってめちゃめちゃモチベーションに関係するでしょ。そうですね、いやそれはそうです。意外と堅実なんですね。そうですね。え、なんかまだ多分時間もう少しあると思うんですけど、うん、ちょっとだけ僕深掘りしたいことがあって、はい、過去ですか。過去っていうか、なんか、はい、なんでここにノンタイで参加しようと思ったみたいなのを。あ、まあ、僕はですねすごいポンコツなんですよ本当に。いや、マスか。あの、僕高校も中退してますし、僕3年前に起業したんですけど、もう授業は多分 5,6 個ぐらいあの潰しました。で、挙句の果てには家族からも、まあ、逃げられてというか、あの帰ったらもう真っ暗な状態になっていたりだとか、借金は5000万ぐらいあります。失敗してきてるんだね結構。米尾くんなんですけど、飲食店オープンしたじゃないですか、はい、ぶっちゃけ一緒にできるんですか。まあ、やっていくつもりです。あ、結局なんか参加した理由とかって、まあすげえシンプルでいいんで、インフルエンサーとして影響力ついて、はい、ただまあインフルエンサーの寿命って大体5年から10年くらいだなと思って、じゃあちゃんとした仕事した方がいいよねっていうので、徐々に自分の中でビジネスの方に転換していきたいっていうふうにはずっと思ってたところがあったから今回参加した。あ、やっぱそうなんですね。まあ、確かに僕もやっぱ YouTube 6年くらい、まあ、ずっと底辺なんですけど、6年やっと6年やったの、生きちゃうと思うんで、もっと僕のやっぱ行きたい場所とか 見たい景色があるんで、そのためには何としてもなんか1本ピッと出るのが欲しいんで。なんで採用したんですかこの人。こいつやばいな。
僕自身は、この4月にノンタイトル出たいと思って会社8法人の社長やってたんですけど、引退して、え、そう、まあ、大阪ではすごいなって言われてきたんですけど、いざ東京とか見た時になんか、いや、まだまだやなって、でもっとまだまだ上目指したいなと、大きなビジネスをしたくてノンタイトルっていう番組を選んだ。私は事業家タレントになるのが目標で、もともと芸能に行きたくて個人で YouTube 始めたりとかライブ配信を始めたりっていうのをやってて、17時間配信して10何万稼いだりとか、結構なんか頑張ったりとかしてて、でもやっぱり私仕事好きだし、事業やるのとか商品開発とかするのが好きだったので、事業家ができて影響力のつくノンタイトルがドンピシャだなっていうところで今回参加しました。なんか私がもともと高校1年生の時からアイドル活動してて、まあ、結果的に売れなくて辞めたんですけど、その後ずっとそのまま事務所でお世話になってた方のところで働いてて、なんかこのままずっと30、40とかになるまでアイドルの裏方の仕事をしていくのかなって考えた時に、いや、そんなわけないって思ったんですよ。もっといろんなことにまだ自分的にも挑戦できる年だと思うし、もっと挑戦したいって思って、なんで今回応募させていただきました。だからまあみんな思いは強いってことで。そうですね。さあどうしましょう。そうですね。今決まってることをちょっと言いますね。はい、はい、お願いします。全国で、できるビジネスで資源系の販売、音、写真、動画、会期でこの鳥居を使った何かみたいな感じなんですけど。はい、展開としては、うん、絶対にこういう悩みを抱えた海水浴場がいっぱいあると思うんですよ、うん、もう横展開できますよね。ここの海に観光客が増やすことができれば、それを同じことをまた別の海で、うん、はい、確かに、うん、そのノウハウも売れますもんね。そうそうそう、だスローガンは全国の海日本をきれいにということですよね。村長がリーダーシップ取ってる感じですね。まとめ役みたいな感じになってますね、今の段階だと。実はですね、今回の皆さんが考えたビジネス自体は当然行いません、はい、皆さん多分この課題を通して、まあ、その人は何を思ってるんだろうかって多分十分に伝わったと思うんですよね、はい、まあ、そういったところの人となりを見た上で皆さんにはチーム決めを行ってもらいたいと思います。僕がもしここじゃなかったら多分一緒に授業やってる人は多分いないですね。まあ単純に話をしていて論理的な部分が何もなかったなっていうふうに思ったんで、村長とは別組みたくないなと思いました。何々を捨ててきましたとか、なんか耳障りのいいキャッチフレーズって俺あんま好きじゃないんですよ。ここですよ。これ大事ですよね。ここです、本当。モチベに関わりますもんね。ね。これ未来変わりますもんね、ここでね。そうそうそう。この1時間で一生が決まると言っても、まあ、過言ではない。そうですよね。もう会社設立しちゃいますからね。事業案とかはなんか。あります。CBD 事業なんですけど、CBD ってあの大麻から抽出される成分のうちの一つで、全く知られてないんですよ、日本で。アメリカでは2021年で9割とか知られてて、日本 14% とかで。やっぱ悪いイメージしかなくて、実際は違うのに、そこをこの番組の知名度とかを使いつつ広げると同時に売れたらなっていうのは思ったんですけど、自分去年タイにも行ってたんで、まあ、タイは今かなりその大麻産業が進んでて、まあ、そういうの目の当たりして結構刺激受けたんで。最近でも流行ってきてますよね。ね、そうね。僕は e バイクっていう、まあ、電動自転車なんですけども、まあ、最初は e バイクを作る OEM で、売っていくっていうところで、単価も高いんでクラファンとかでは、まあ、1億売れたとか6億売れたとか、まあ、実績として出てるんで売れるんじゃないかなっていう見込みがあるっていう。私はその学生さんたちとすごくこう密に関わる機会が多かったので、なんか新しい就活のシステムを作りたいなっていうふうに思っていて、大学4年生でいろんなイベントとかにある子たちって営業力がすごかったりとか、少なからずこうスキルがどんどん身についた人たちがいるので、そういう方をいわゆる MBTI とか
そういうところでこう第三者の目線で審査して、それを企業さんたちに対して可視化する状態でプロデュースをしていくっていうのを、今回持ってきてました。ありそうだけどね。え、小宮さんどう思いますか？めちゃくちゃいいと思う。ですか、はい、本当に思ってます。めちゃくちゃ思って私が考えてたのはエッチなおもちゃで、まあ、性欲ってなんか切っても切り離せない存在だなと思ってて、で1個前シーズン2の時にサプリとあとパンツやってたかなと思うんですけど、うん、はい、なんならあのお金があったら買収したかった、でそっから男性用と女性用で分かれて、でそのおもちゃ開発していくとかっていうのをやりたかったなって思ってました、はい、2つ、ちょっと事業を持ってきてまして、1つは朝から光るっていう、何やねこれ、はい、ん、あの朝から光る、朝から光る、朝から光るって何ですか？朝倉未来と光さんをかけて造語ですよね。そういうこと、大丈夫か、卵っぽいじゃないですか、ね、最終的には今まあ流行りのフランチャイズでやったりとか、まあ、これから社会問題になっていくこの第一産業っていうところを社会貢献として、生み出していきたい、はい、ともう一個が、ちょっと被るんですけど、その人材の、やつで、プチノンタイトル的な、はいはいはい、ノンタイトルの中の会社のノンタイトルみたいなことするみたいな、はい、っていうので、あの若者を社長にするみたいなのをちょっと考えたりとか、うんうん、で僕もまあいろんな事業やってるんで、いろんな事業多分対応できると思うんで、そこに対してあの、まあ、プロデュースしていくみたいな事業、この2つ考えてます、はい。こういう人ってどっちかっすよね、めっちゃ優秀か全然ダメかどっちかっすよ、ね、いやほんとそうね、それをみんな今判断しなきゃいけないわけだもん ね、 そうね、そう私は、起業をこうお三方のように、したことがないので、お三方誰かと組んでしっかり見てもらいたいなっていうのがあるっていう、まあ、今希望の話ですけど、ぶっちゃけ誰とやりたいんですか？私は2人です。やっぱりその今やってる人材に興味持ってくれてるっていうのと、村長であればさっき言ったみたいにその人の適性が分かるっていうところが私的にはこう引っ張っていく人の結構大事な軸だと思ってるので、僕マジで砂浜の時からもうピンときてたのが吉田さんなんですよね、うん、2人で深いことちょっと僕も喋りたいです。ああちょっとあっち行ってもいいですか？ああもちろん全然、はい、一平に捕まったよ。一番しんどいですよね、底辺 YouTuber 捕まると、はい、いや時間がないんで。そうね、確かに。ちょっともうマジで簡潔に伝えさせていただくと、本当に吉田さんとの未来が一番僕はワクワクできたん でイメージできたんで、うん、仲間に入れてほしいです。あ、 ありがとう。僕あの全然優秀な人じゃないんですよ、マジで。どういう風に見えてるか分かんないですけど、全然キラキラしたものではなくて、なんか一緒になんか歩幅合わせて一緒になんか歩んでいけるんだったら、逆に僕の方もお願いしたいなっていう感じです。そうお願いします、はい、じゃあ、じゃあここで2人決まっちゃった。僕はやっぱり米尾君とやりたいな、うんうん、俺は単純になんて言うんだろう、今子ども食堂とかいろいろそういう活動してて、うん、俺はお金をめちゃくちゃ稼ぎたいと、で稼いだ先にそういう活動していきたいの俺は、うん、でみんながどういう目的でお金を稼ぐのかとか、何のために働くのかとか、うん、そういった根幹の部分を聞きたい。口でなんか正直いくらでも言えるし、オーディションとか、はい、そんなのみんなもうみんな言うからさ、うん、もう大前提なんだよね、やる気ありますっていうのみたいな、うん、私は今すごいお金を稼ぎたい欲っていうのはなくて、どっちかっていうと誰と何をやるかっていうのを割とこうメインに置いてて、どれだけ能力があってもその能力を発揮できる環境じゃないと、私は何だろうな、働きたくないなっていうか、そこが仕事をやる理由かなっていうふうに思ってます、うん、僕は、基本的には結構貧乏症で、今もまあ自分で畑を買って、もう自家栽培で無農薬で、うん、でその採れたじゃがいもとか人参をそこでカレーしたりとか、うん、今まあ100名ぐらいの社員なんで、うん、そのメンバーに渡したりとかっていう活動をして、なんかすごい喜んでもらったり、村長すごい人、そういうのをやっていきたい、ね、だから僕村長と呼ばれてるんですよ、村みたいな、うん、本当にあったかい会社、そういうところをこれからもやっていきたい。村長良さそうだけどな、どうなんだろうね。
あのルリちゃんいるじゃないですか、もう一人、うんうんうん、3人組んだらスムーズに一個の力としてまとまるのかなっていうのは思ったっす ね、 そうね。いやルリちゃんもいいんだけど、でもコメオさんも、あーまあそうっすか、めちゃくちゃ思うんですよやっぱ強さとしては。あ、すいません、いいっす、どうも、ちょっと3分だけ、3分だけちょっとお話しまして、はい、もう単刀直入に言うと、はい、コメオさんとマジでやりたいんですよ。はいはい、じゃあ今仕事で何やってるの？あ、もうフリーターをやってましたね。あの秋田ではフリーターバイトをやりながら、ちなみに何のバイト？ピザの宅配ですね。ピザの宅配、何でお金稼ぎたいの？あ、僕宇宙に行きたいんですよね。宇宙に行くためにお金稼ぎたい。シンプルにすごいワクワクすることが好きなんですけど、地球を飛び出したかったんだ。このワクワクの前澤さんの言ってる温度と違いますからね。こいつやばいっすね。やばい、コメオくんよく笑わなかったな。どうなるんだろう。ねえ。みんな決まんないよこのままだと。早く下降りた方がいいよ。チビで切らしたよ米を。じゃあみんなで話しません？はい、話しましょう。そうだよね、うん、そりゃそうだよ。じゃあみんなで話そう。はい、はい。なんか俺さっきもうすっごい今違和感だったのが、なんで目の前に、他の人がいたら喋れない話をするんだろうなと思ってるの俺は今、うん、で多分コメオ君のスタンスは自分がビジネス成功するんやったら誰でもいいよっていうスタンスだと思うんですけど、みんなそれぞれ組みたい人を選びたいんでアタックしたいから多分1対1。ちなみに多分俺は誰でもいいとは一言も言ってない、うん、俺は自分の中で今選んだ人がいるし、その人たちは今俺は吉田さんと彼女だけど、もし俺に対してそういったメリットを感じてくれるんであれば一緒にやってほしいなっていうふうにも思うし、そこが違かったら俺はじゃあ別の人にアプローチするか、もしくは一人でやるかっていう選択を俺は選ばないといけない、うんうん、一人ね、こういうパターンもあるわけだ。一人を選ぶとしたら吉田君は誰なんですか？あ、僕は彼です。伊勢君は、はい、ありがとうございます。いや僕も同じです、最初からそうだったんで、うん、ちょっと横行ってもらって、はい、多分吉田今ミスったなと思ってます今。私は米尾さんとやりたいです。ですよね、はい、僕も米尾くんですね。あ、米尾くんとやりたいですね。村長が、村長とは別に組みたくないなと思いました。米尾くんが多分一番僕と組みたくない側かなと思ってるんで、それ なんでだと思いますか？おそらく揉めるからです。そっちの方が楽、揉めない方が楽なの正直、うん、で多分本当に腹落ちして納得しない限り多分理解をしないタイプだと思う。めちゃくちゃ重要なタイプです僕本当に、はい、自分のエゴとか自分の圧力だけじゃなくてちゃんと理解してお互いの役割をやってきた自負もありますし、うん、それはできると思ってます。わかりました、じゃあそうします。はい、はい、おお、そうする？決まった。おお、うわー、決まった。村長は嫌だって言ってたけど組む。ちょっと意外だ。いやー、ワクワクします。めちゃくちゃワクワクしてます。まあ、僕がちゃんと進む方向さえ間違いなければいい方向に行けるのかなっていうふうに思ってます。彼次第ですよね。だから俺仕事で多分めちゃくちゃ怒るとは思うんですよね。でそうなってきた時に彼がどういう態度なのか次第によります。不適されるやつ嫌いなんで俺。一番不適されてますけどね米尾普段ね、米尾がね、うん、とんでもないブーメランだな。まあでも米尾くんがリーダーとしてやっていくってことですもんね。こっちチームは米尾の空気感も結構すごいじゃないですか、うん、もう言ってることとか間違ってないけど、うん、あの空気にみんな飲まれすぎて何も言えなくなったら良くないですよね。でもね、まあ僕村長がめちゃくちゃなんか良さそうに感じたんで、うん、あ、村長、いやなんか揉めなさそうな雰囲気出てましたね、うん、
結構マジで村長はすごい優秀なんじゃないかな。僕一番村長がいいなと思いましたね。あら、結構村長株が上がってる。米屋が上から言っても村長は多分対立しないんじゃないかなっていう気がしました。ちょっとその2人の関係性は注目ですね。一平くんがとんでもない何もできない人間だなっていうのはもう分かったんですけど秒で分かったと。秒で分かりました。でそれを選んでる吉田さんも相当ポンコツなんじゃないかなと思ってて、うん、だからあの吉田さんチームはとんでもないポンコツなつもりだと思ってます。今ルリちゃんも入りましたけど、はい、もちろん、まあ、アイドルとね、はい、アイドルで何もやったことないんで、うん、だから本当にバカ集団だと思ってます。だから相当なチームの差が生まれたんじゃないかと思います。いや私最後にあのレッドとブルーに分かれた時に和田ちゃんがパーってあの米尾くんと、うん、村長の真ん中に座った時にすごい幸せそうな顔してたからすごい。いやいやあの3人は気づいてるんですよ、あっちに行っちゃダメだってこと、うんうん、まあ、それは分かりますもんね、まあ、そうだろうね。で米尾もなんだかんだ納得しましたね、あんな言ってたのにね村長嫌だって言ってたのに。今日はもう時間もまあまあ遅いのでそれぞれのチームで各々過ごしていただいて、早速明日以降ですね、はい、会社の設立をしていただきますので、その準備もしていただきます。はい。はい。お願いします。お願いします。何やるか。私がさっき言った人材やれれば嬉しいなと思うんですけど、うん、具体的に教えてもらってもいい？なんかマッチングアプリとして企業さんと学生をつなげるような状態を作ろうと思っていて、マネタイズとしては、まあ、スポンサーっていうところがまず1点。で掲載するのも求人掲載費で求人掲載をするための動画作成費、まあ、ここだけでも結構お金取れるかなっていうふうに思ってます。ちょっとノーション取りましょう。はい。こっちのパソコンは ノーションっていう、あ、ノーションっていうソフトがあって、アプリソフト、あ、議事録とかなんかメモとかなんか分かりやすい図みたいなものをまとめるときに全員で共有できるやつ、はい。じゃあチームの役割みたいなものとかを決めていけたらなと思うんですけど、基本的に事業の、PM みたいな部分は僕がやります。で就活支援の市場規模の、リサーチに関しては和田ちゃん、はい、類似サービスのリサーチに関しては村長、OK です。で企業の課題のリサーチの部分に関しては俺がまとめます。はい、すごいめちゃくちゃ優秀な、なんか喋り方も引き込まれるんだよな。でブレストする議論ミーティングだったらブレストするミーティングを組んで、基本的なミーティングはもう確認判断共有、ほんとこれだけ。確認事項を必要な場合は俺に持ってきてもらって、これをイエスノーで判断してもらうパターンか、 A 案 B 案 C 案持ってきて、この中で、僕は A 案だと思うんですけど A 案にはこういう懸念点がありますみたいなものを添えてあげてもらったら判断がしやすいです。で共有に関しては事業を進めていった上で、共有するべき事項があったらそれをそのまま事実ベースで、共有してください。これ本当パイプ椅子投げてたやつですよね信じらんないよねガルフィー来てパイプ椅子投げてたよね、なんかエリート立ってません、なんかこんなやつやったんですか米をっていやこれはイメージだいぶ変わるね、うん、これ何も決まってないから何から決めていこうっていう感じなんですけど自分自身の強みみたいな、はいはい、僕役割で言ったらこのノンタイトルで、はい、プレゼンの喋る側プレゼンター、うん、やりたいんですよ、うん、おやろう、うん、あ来たこういうやつ絶対プレゼンしたがるんですよね。プレゼンするんであればシーズン1シーズン2とか見てたら分かるかもしれないけど資料を作る人が知識がないと喋れないよね。だからそこまでセットでできるかどうか それは大丈夫そう。やります。分かった。じゃあそれで全力で立てるとして、事業に関してはまだ現時点では白紙で、まあ、どうやっていこうかっていう時に、はい、CBD はいや絶対じゃないです。絶対じゃないよね、はい、うん、私も全然絶対じゃなくて、うんうん、であの金額的に2つを走らせるっていうイメージがやっぱり湧かなかったから、うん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 、僕自身で言うと E バイクに関しては結構リサーチもしてきたし、うん、ある程度見えてはいる。本体もそうやしシェアもそうやし、あとはカスタマイズもそうやし、あと保険とかあと、うん、整備修理とか、うん、いろんなところでマネタイズポイントはあるんで、なんか結構やり方としては無限とは言わないけど、うん、いくつかある。乗り物っすもんね。そう、E バイク一本で行く？私は一本で行っていい、うん、僕もはい、OK、いや
なんか始まるんだなっていうその実感の湧き方がやっぱワクワクしますね。なんかいいな、ノンタイトルだ、ノンタイトルいいの、本当早いですね。はい、ここでスポンサーさんのご紹介です。今回はですね、ノンタイトルではおなじみのゴールデンコンセプトの姉妹ブランドである Y24 を、メンバーに提供させていただいております。この Y24 なんですけれども、装着が簡単でリーズナブルな価格設定なので、アップローチケースの入門モデルとしても非常におすすめです。今僕らがつけているのが、ゴールデンコンセプトで、メンバーがつけているのが Y24 という感じですね、はい。そしてこの Y24 なんですけれども、現在公式アンバサダーを募集中です。概要欄に記載している LP にですね、応募いただいた方から抽選で30名にプレゼントしてくれるようです。詳しくは概要欄から特設ページをご覧ください。そしてそして、今回ですね、ノンタイトル記念コラボということで特別なキャンペーンをご用意いただいております。現在このお二人がですね、つけていただいているのがこのノンタイトル限定モデルで、ちょっと違いますね、いい感じですね。ノンタイトル限定モデルで今回20本限定で作らさせていただきました。でこちらを購入してくれた方限定でデモデーチケットをプレゼントしております。当日はですね、ヒカルさん、ミクルさんとの集合写真の撮影もついている豪華特典付きです。さらにパッケージにはヒカルさんとミクルさんのサインがなんとついているということなんですね。どうですか、高級感ありますよね、マジで。なんかこう石がついてて、ダイヤモンドみたいな感じですかね、キラキラしてますね、はい。これがノンタイトル限定モデル、これだいぶ高そうですよ。しかもこれあのリューズにもダイヤついてたりとか、すごっ、このこっちサイドにもついてるんで結構豪華ですよね。なんかジャケットにも合いそうな感じで、おしゃれですね、豪華ですね。いくらなんですかこれ、これ20万ちょっとするみたいですよ。へえ、アップルウォッチつけてるとめっちゃ多いじゃないですか、はい、はい。だからそういう方にはめちゃくちゃいいんでしょうねこれね、すごくいいと思います、はい。ということで、ぜひですね、ご応募ください。詳しくは概要欄をご覧ください。皆さんお待たせしました。はい、待ってました。こちらがですね、那須ハイランドパークです。めちゃくちゃ広い。やばい、ここはテンションもうすでに高い。もうすでにテンション高い。あ、栃木、はい、楽しいよね。北関東、北関東行ったんですね。ここで待ち構えているのがファーストミッション、はい、セールスバトルを勝ち残れ。きた、やってたね前回も、瀬名くんがずることしたやつですね。そうそうです、ビジネスの根本ですね。売り上げを作る、そして利益を残す、これが重要です。なので皆さんには各チームに分かれて、どちらが売り上げを上げて利益を残せるか、これを競っていただきます。ではあのルールの説明をさせていただきます。売るものはですね、数十種類の商品の中から5点の商品を選んでいただき販売していただきます。もちろんながら販売価格、売値は変えられません。なので単価が安いものを狙ってたくさん売るのか、単価が高いものを選んで、利益を残すのか、それは皆さんの戦略になります。勝負の時間はですね、明日の開園の9時半から閉園の17時まで、売る場所は1箇所となってます。で今回は売り上げの対決ではなくって、商品原価と販管費を引いた粗利の部分ですね、その利益をいくら残したかが勝敗を決めることになります。すいません、はい、ってことは前回のあの背中みたいなことはできないっていう、簡単に言うとやったところで粗利が残りませんので、ね、了解しました、はい、はいはい、では2,050円ちょうどお預かりいたします。おお、なるほどね。で3,000円のお返しです、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。袋とかいりますか。あの瀬名対策、はい、やっぱりあれは、ね、瀬名対策をしまして、売ればいいというものではないと、はい、批判されたからね、はい、例えば材料を買ったりとか、はい、何かを配ってお金を出てったんだったら、そのコストも引いた最後の利益を残したもん勝ちですというところなので、はいはいはい、ちなみにだから彼らに仕入れてもらいます商品は。そうか、頭から全部置いてるんじゃないんだ、はい、そこも含めて商売の根幹を皆さんに、戦っていただこうと。でなおですね、今回負けたチームはクビルールがございます。いやです、いやいや、うわ、早速か、早いね、もう一人。それでは皆さんにはこの後下見をしていただいて、どこで明日戦うのかっていうのを、相談していただきます。はい、お願いします。じゃあ
本当米を強いんじゃないですか。強すぎますね。認知度はもうぶっちぎってるじゃないですか。集客力がもう抜群でしょ。うん、でも何が売れてるか商品を見極めるリサーチ力も必要ですか。リサーチ力が相当だから一平がもしかしたら持ってるかもしれないからね。ここは分かんないよ。リサーチの鬼かもしれないから。前回のノンタイトルでも遊園地で売り上げを競うっていうのがあって、ヌリポンさんたちがやった施策としては写真撮れるよとか、なんかそういうところを売りにしてたから、私たちもなんか写真撮れるサイン、なんかそういうのが米尾さん OK であればなんかぬいぐるみとか高い単価にそういうのを組み合わせるのがいいのかなって思ったんですけど、米尾がやりたがるかどうかな。 そうですね、そのパターン別にいいんだけど、はい、ちょっと戦略としてなんかもっと施策がないのかなと思ってて、うんうん、あとまず場所の選定、うん、で俺は今入り口、俺も入り口だと思う。でみんなが入ってくる部分でもあるし、はい、帰りでもまたリーチできるっていうのがあるから、そういったところでアプローチしていくのがいいのかなというふうに思ってて。で了解です。売れるものに関してはどういう人たちが年齢差を落としているのか、うん、っていうものをターゲットにした上で、あとで明日の団体予約が何組入ってるのかっていうものを確認してできればなと、うん、その確認もね、すごい結構合理的にチャキチャキ決めてきますね。そうですね、すごいよね。やっぱり高単価かつ利益の高い、利益の取れるもの、うんうん、を多分売った方がいいんだよ。なるほど。実際はね、一番高単価がこのぬいぐるみや、セットで4,000円、売れるんかな。ね、そうだよね。あとは例えば食べ物系やったら試食みたいなを置いて、うん、無料の試食を置いて、それで集めて売るっていうのもあるやろうし、はいはいはい、OK、 今、希望としては高単価なもの、うん、まあ、ぬいぐるみがまず売れるのかどうか、うん、この辺のことをスタッフさんにまずちょっと聞いてみたいっていうところと、うん、あとは食べ物やね、そういうのが結構売れるものなのかとか、例えば土曜日とか日曜日とかめっちゃ並ぶとかやったら、あーなるほど、そういうのをうちに置いてたら買われるかもしれへんし。確かに、うん、その辺聞き込みたいっす、ね、そうね、聞き込みながらちょっと動きながら行こう。おーマジで OK、 進んできましたね。大丈夫、はい。じゃあ明日の団体予約の入り用みたいなんて確認できたりしますか。はい、5団体で200名ぐらい。5団体200名、はい、大体どういう方が来られるんですか。すいません、細かくて、3連休の日曜日とかですと、はい、いやこのリサーチ大事だよね、こういうとこも3人で来るわけじゃなくて1人でね、ちゃんと担当して。ちょっとインタビューしてもいいですか。インタビュー、何買ったの。バームクーヘンとイチゴです。人形買った。あ、でも人形買いました。トゥースタとぬいぐるみがなんかワーピーとナッピーっていう1個2200円のがいるんですよ、はい、それセットで4000円になって米尾さんと写真撮れますとか握手できますだったら買いますか。買います。買いますか。こういうお母さんにも響くの米尾。すいません、ちょっと質問していいですか。売れ行きで一番いいのってこの中でどれですか。お店のスイートパイ。スイートパイ、わかりました。はい、どうも。9時半オープンして持ち歩くか。そう、持ち歩かないっていうのが大前提。寝たら帰りは期待できるのかなというふうに思ってて、うんうんうん、帰りの段階でぬいぐるみを仕入れるのはいいなっていうふうには思う。米尾だったら売れるな、ぬいぐるみ。数を多く持たずにいいことですよね。で、お土産に関しても、多分最後の方がいい。多分入り口の段階でもし出店した場合、多分最初に買わない、はい、タイミングも重要なんで。なんかあそこのモニターのところにもうトップ5出てて、うん、1位がこれです。チーズタルトで、チーズタルトがぬいぐるみの2番目に高いんです。うん、原価が680円。ペンあります。それは何の680ですか。利益、利益、うん、300。すごい。いや、レッドは大丈夫か。
多分売店が多いようなところがおそらくもうすでにここで売ってるってことだから売れる場所だと思うんだよね。ああなるほど。あじゃあなんか僕売店の人に聞き込みとかしておきましょうか。そうね。なんかどのな何食ぐらい何食ぐらいね食べ物ね今週末っすよね、うん、売れるのかみたいな。確かにその辺も聞きたいよね。ちょっと行きましょう。お忙しいところすいません。ちょっとお伺いしてもいいですか。ちょっと撮影中なんですけどいいですか。この飲食系だと今こんだけあるんですけど何が売れそうとかってありますか。このポテトが出るんですよ。あ、ポテトが出るんですね。こういうの美味しそう、うん、子供好きですね。食べたいね。食べたら美味しいよね。こちらにあるハリケーンポテトとか学生さん。あー確かにいいっす。小宮君的に今どの商品を粗利が高いもの、ぬいぐるみとあとチーズケーキ、チーズタルト、うん、でここでも同じ商品出すってことやろ、うん、同じ商品出すってことは、うん、ここで買ってしまえへんかな。えちょっ待ってな、普通に考えて俺はそれ反対で、なんでか言うたら俺やったら入ります、いきなりお土産言われたままとりあえず中見るわって言って俺やったらスルーすると思う。それがなぜ？え、その心理的に。だからその心理的がなぜ？え、なんか分からんのに、なんかだからその目の前に商品を置くわけじゃん。で、その商品の素晴らしさを伝えるよね、うん、けどそれでも買わないって選択肢になるのはなんで？え、言うたら遊園地来てるわけやから絶対に買う時間っていうのは帰り際やん。だから帰り際での心理で買うじゃん。帰りに見たいっていう選択肢は帰りに言うたらこのラインナップで見たいからお土産って楽しいわけやん。僕は結論入り口じゃなくて階段の下がいい。俺は別に入り口じゃなくてもいいけど最初入ってくる動線が一本化されてるところであればどこでもいい。あもうそれやったら全然俺は問題ないなっていう、うん、じゃあそうしよう。はい、で場所決まった。で商品売るものを決めよう。ちょっと場所を僕見に行きます。あ、じゃあ私ちょっと今一緒に飲ます、うん、いいてか、あれは聞きに行ってくれてます。早く行け。怖い、米を切れてる。あら、不穏な空気が流れましたね。どこで切れとんねんっていうレベルですけどね。いや結構降ってきたっすね。結構降ってきたね。これそう考えたら明日の天気とかって重要なんじゃないですか。あ、まあ、それもある。晴れる、晴れ雨でした。晴れ雨、晴れから雨になるそうです。ならこういうとこに人集まってきて売れるとかそういう仕組みじゃないですか。それもある。ちょっといろいろ聞くか。一気に歩きながら喋りますか。そうやね、天気も重要ですね。あ、この辺もあれだね、屋根ある。屋根あるね。確かに。ここも聞いてみよう。自分はちょっと前までそうお土産屋さんにもいたんで。あ、本当ですか。おー、それめっちゃすごい。聞きたいですね。ぬいぐるみのくじは、はい、もう結構子供とかもうずっとへーのでそれはすごく売れると思います。ぬいぐるみくじ、はい、このなんか高いやつもあるじゃないですか、はい、ウッピーナッピー。これはどうですか。これは結構こっちでも売るの苦戦してるくらいなんで。あ、そうなんですか。売り方次第ではもしかしたら売れるかもしれないんですけど。めっちゃいい情報聞いた、はい。こっちの下のお土産系はどうですか。でもお土産系はスイートパイは結構出てますね。スイートパイ、うん、あとごめんなさい、もう一個だけ、はい、場所的にどのエリアが売れやすいとかって知ってたりしますか。やっぱり入園ゲートの一番近いところ、まあ、入園ゲートとかタウンセンターとかそのあるんですけども、そこはやっぱり一応閉園間際でもお客様が残ったりとかする。あ、そっか、やっぱりここら辺いいんだ。でも両チーム同じ場所っていう可能性もありそうですよね。場所もどこって決めたいですね。こっかな。まあ俺ここだったらめちゃめちゃいいと思う。そうですね。でこっちに並んでもらいましょうか。こっちに何もないので、うん、ね、決まった。俺さ、場所目立つ方がいいからあそことか。あ、今一応場所ここにしようかって話をしてて。え、ほら、尊重的に違う。もう絶対やめよう。なんで。なんで見えへんやん。これでもこっちから来るんですよ。俺は一番何が怖いか言うたら、うん、スルーされて帰り際もあるけどもう買っちゃったが俺は怖いから。
絶対に帰り際もあそこでどうせこっちでお土産買うんやったらじゃあ米尾くんと写真撮れるんやったらこっち顔になるやん。だからちなみにどこですか。ここ真ん中。雨だって。あでも私たちには嫌ですか。俺らあるから並んでもらうのはいいやん別に。それはありかもしれないですね。まあ確かに。そうここで打ったら絶対目立つんよ。こっちは OK ですか。問題ない。おっしゃ、はい、ありがとうございます。でじゃあここでいいんじゃない。じゃあ場所ははい、ここにします。ここにします。これをちゃんと納得してあげるね。あ、なるほど。ここめっちゃ大きい屋根あるやん。ほんとだ。何席？100席ぐらいあるんじゃないですか。いやここが多分一番人集まるよ。これでなんかポテトとか被ってなかったらどう、うん、いいんじゃないですか。場所はこの辺だな多分。ちょっとここのあっち側ってなんかないか見に行っていいですか。なんもないかな。オッケー、あと10分。あと10分、じゃあ下、あのさ、下もう一回聞いてこよう。下。下？で、俺ちょっとここ話聞く。オッケーです。オッケーです。オッケーです。下行きましょう。やばいやばい。まあまあ近い場所かな。うん。そうだね。うん。あ、いた。なんかあの辺でやってる？めっちゃ入り口近くない？あっち側のチームここら辺にずっととどまってない。あ、思いました。だから多分向こうまで行ってなくてこっちでやるんじゃないかなって思ってる。かぶるのが一番まずくないですか。ね、そうなの。よっしゃさんよっしゃさん下行ったら、うん、マジでもう人もギアタイムなかったんでまずなしで、おってなるとここって思ったんですけど、うん、さっきまたあのほらあっちのチームあっち行ったんですよ、うん、多分、うん、向こうここなんじゃないか説あって。あ、なるほど。そしたら正直やばくないですか並んじゃったら。大丈夫、やっぱり、はい、影響力で行くってことはそれだけ多分人は集まるかもしれないけど時間も結構取られると思うんだよね。あ、写真撮るとか。俺らは個数で回そう、はい、バシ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 オペレーションで回して。マジ明日足ぶっ壊れるまでもうやる。この辺も連れてくるんですよ。一平はもうマスバス気持ちシンプルな自分やりますっていうね。歩兵みたいな感じですよ。場所はここだね。はい、あ、ここでお客さんが少ない時とか写真を撮ってる人とかがいたら積極的に声かけに行って撮りに行きながら営業をかける。で雨が降ってきたらそこも案内できるし、うん、でもなんかチームワークいいですね、うん、チームレッドすごく不穏な感じは一切ないもん ね、うん、とりあえずもう時間がほぼもうないんで、うん、決定したのはもうメニュー1回みんなで確認しちゃいましょう、うん、もっちりポテト、これはもう鉄板やね多分、うんうん、でぬいぐるみ1000円くじ1000円くじ、うん、どうなるか分かんないですけど、うん、これね。でサクサクキャンディーは入れたい。サクサクキャンディー、うん、チーズタルトどうすか。第1位だったんですけどお店のランキングの。え、そうなん。はい、え、どこでしょ。そこのお土産屋さんだと1位が見てなかった全然。チーズタルトなの。マジか、ごめん聞いてなかった。じゃあそれにしよう、もうそこは行こう。なんか良さげ。そうね、買いやすいね、いろんなジャンル値段的にも、うん、ね、あとプラスアルファで写真券握手以外何ある。入り口で買ってもらうための施策と帰り際に買ってもらうための施策、なんかそれぞれがあると思う。めっちゃいいこと考える。お昼絶対開くと思うんですよ、うん、どっかで米尾くんと一緒にランチしよう。いや絶対その時間は空くやん。絶対入りと出で今考えてるわけだから、いいその中を対策するとしたら何か買うかもな。この5つ、ぬいぐるみ、キャラメル、スイートパイ、チーズサルト。はい、わかりました。あ、高いぬいぐるみ出てきたね、うん、高単価のものを売りたいよね、うん、そのためにさなんかできる施策みたいな、うん、いや施策って僕が思いつくんだったら、うん、もうハロウィン近いじゃないですか、うんうんうん、なんでまあとりあえずなんかゾンビとか、うんうん、あ、なんか汚ねえ格好して奇抜な格好して注目浴びたら、うん、まあ売り上げ立つのかなみたいな。そうしたらさ、だって元アイドルやし、うんうんうん、ルイちゃんそういうことできるんですか。いやそれはできるでしょ。
できんの？できんだ。いや、できるよ、うん、だってやんないとクビになるもん。露出度の高い服装とかでも、うん、うん、するしかないと思って。へぇ、まあ、どういう客層かだよね。一平って何が得意だっけ？動画編集とかは他の人より早い自信あるっす、ね、うんうんうん。今さ、ここにさ、はい、いろいろあるけど、今のその動画とかを逆に売りにもできるよね。いや、例えばやけど、はい、あの先に動画を、まあ、無料で提供しちゃうんよ、動画作成を。でそれを提供する代わりに逆にお礼としてこのどれかの商品買ってっていう。いやでも確かにそれならなんか、うん、僕も役に立てそうなっていうか、うん、なんかイメージは湧きましたね、うん。あ、めっちゃ手間かかるでこれ。せめて5000円以上とか ね、 ね、それはね、うん、1個買って動画編集しやばいでしょ。大変だよね。 OK、 一旦ちょっと顧客情報を整理したいです。はい、村長からどんな感じだったっけ。5団体来てて大体200人ぐらいは確定、うん、でショップは15時ぐらいから並び始めて16時17時がピーク。了解です。そう、ちょっと電話。はい。入場のお客様に向けての施策は、はい、一緒にご飯食べれる件をこっちにも書いておいてもらってもいい。キャラメルも早めに売りたいですね。ん？キャラメル、入場のお客様についての施策ってなら。確かに。キャラメルの施策を飲み物にする。そうだね。この場所に限り。どうした村長？うん。で帰りは買わないでしょ。そうです。村長さんまだかかりそうっすか？うん。はい。ポリポリポリ。わかりなさい。ちょっと進める前にちょっと話したいとこがあんねんけど、正直僕は納得いってなくて。何が？コミオくんがリーダーのことに、うんうん、俺は正直納得いってない。自分で決めたじゃん。だってその時はついていこうってなったけど、あまりにもやり方がジャイアンすぎるというか、こうワンマンすぎるから、これ、うん、米用のチームやんみたいな。で今日もなんか一人でポンポン決めていって、で俺はなんかインフォメーション聞きに行ってきてみたいな。まあもちろんそれも大事やんけど、何が嫌か言うたらもう決まってるやん、商品も。じゃあ何が良かったの？え、何が良かったの？別に今言えばいいじゃん。それとなんか、まあ、納得はしてるよ、納得はしてるよ、うん、決め方とかその、まあ、会議の進め方もなんか全然なんか納得いってなくて、不満が一気に爆発しちゃいました、ね、早いね、うん。なんで俺が一番嫌か言うたら、自分遅刻2回する。おい、すいません。スタッフさんに謝ってんのはいいけど、俺らに一切はなかったやん。であれ全員待たして何人？でそれとリーダー変わってほしいって話。いやだから恥ずかしいねん。ああ、なるほどね。俺がリーダーやったらごめん米尾がって言って、米尾こういうやつやからって言って多めに見れるけど、リーダーやねんあなた。なんか常識がなさすぎんねんな。やめて、拳どんどん。そういうやつをなんかリーダーに俺は置いときたくないし。だとしたらなんかお前の物差しで俺を測んねん。お前もじゃあお前ノンタイトルのこと何したよ今。お前もや。じゃあ何したんだ言えよ。いや話全部決めたのも俺だよ。何したんだ言えよ。いやだから決めてるからそれに納得いってないって。じゃあ何が納得いってんの？いやだから共有されてないことやって。共有されてないことと、あとは恥ずかしい、リーダーに置いてて、それは改めてほしい。じゃあそこに関して、じゃあ俺はじゃあ遅刻をしたことに関してはそれも申し訳ないと思ってるよ。それはごめんね、二人に対してそれは謝る。でリーダー降りて。でじゃあお前がどっか行けよって。なんでだからリーダー降りて俺がリーダーするっつってんの。でだって言うたらやってることって議事録やろ、判断やろ。判断俺でもできんもん。で俺の経営判断の方が能力高いから。で絶対に。じゃあ俺もうやめようか。もういいよ。じゃあどうぞ。別にそこまでして別にノンタイトル出たくないし、君たちとそもそもビジネスを一緒にやるメリットが俺にはないわけよ。だって君たち二人に突出しているものがあるわけじゃないから。
こんなことになっちゃうの？話してるなんかもう意味がないと思ってきてんだけど、俺もだんだんめんどくさい。は？マジで超無駄な話。それが俺殿様商売って言ってんねんで。何が殿様なんの？事実で別に進んでってるだけじゃん。でももういい、もういい、いらないって思われてんだったら一緒にやりたくない。じゃあいいじゃん。はい、授業おります。頑張ってください。お疲れ。嘘でしょ。え、もう仲間割れ。なんかショックです。なんか一生懸命やってたのに伝わってなかったんだなっていうのと、期待もされてなかったことがすごくショックです。まあまあ、これが僕が思ってたチームビルディングじゃないので、完全にマウント取られるようなチーム編成をしていった僕が悪かったんで、なんかいい方法ないかなってめっちゃ考えてます正直。まさかこうなると思ってなかったんで、まあ、自分のミスだった点は組むメンバーを間違えたなと思ってます。何者でもなかった段階で僕は一度起業して失敗してますけど、本当にそんな簡単じゃない。じゃあとりあえず明日2人でね、売上勝負頑張ってみたらいいんじゃないですか。俺を黙らせられるのは結果と成果だけだと思ってます。はあ。うわー、すげえな。これも早速の喧嘩が勃発しちゃいましたけど、まあでもこれでフェアなんじゃないですか、コメオがいなくて。で正直コメオいたらもうチートすぎて、場所とか戦略とか関係ないんですよ。一番人気ない場所で売ってもコメオが歩いちゃえば絶対売り上げ勝っちゃうんで、だからその部分の自信がコメオにあるんでしょうね、まず。まあそっか、自分がいればっていうのがね。でも最初の方に揉めておく方がいいんじゃないかとは思いますけどね。僕は後でこう爆発するよりは、まあこっからなんかこう打ち解けれたらまたなんか変わりそうな雰囲気はしてますけどね。これでも今 の、 あの言い合いを聞いてて、ヒカル君的にはどっちの方が言い分の方が分かりますか？どっちもまあなんか言い方が問題あるんじゃないですか、普通に。言い方？はい、村長は村長でなんか言い方がなんかちょっと自分が上みたいな雰囲気出してたんで、お互いにそれを出してるから気に食わないってだけだと思ってるんで。これでもやっぱあれぐらいのことでじゃあ俺辞めるわってなっちゃうってなると、本音で言い合えないですよね。まあ、言い方ももちろん大事だけど、難しいな。コメオの個性もなかなか難しいなっていうのは思うね。一緒にやるってなったら、組んでみてね。ちょっとなんかブレイキングダウンのコメオがちょっと見える感じ。まあ、これやってましたもんね。そう、 あんなのさ目の前でちょっと、はい、いや、あんなやらないですね。これね、いい話し合いの段階で。それは渡ちゃんも泣くよね。泣くよ。ミクル君はさ、なんか話が会社の人間とうまく合わなかったらこういうふうにやっぱやんの？やんないですよね。もうミクル君がそれやったらもう誰も何も言えない。最悪ですよね。笑っていよ、強がってばかりで。チームレッド頑張るぞ。 ありがとうございます。お一ついかがでしょうか。お願いします。一旦二人でやってみた方がいい。で、多分俺がいたらおそらく必ず勝つ。さて、いよいよ始まった、シーズン3ですが、今回ね、コメオがいたりと、まあ本当に個性豊かな人がね、多いですね。坂下さん、まあ松葉はいなくてね、そう、まあ、残念でしたね。今ポスト松葉空いてますんでね、はい、ちょっと そこにね入ってくれる人をちょっと楽しみに待ってます。はい、この番組ってどんなタイプの人がいたらいいと思います？どんなタイプ、はい、なんか瀬名くんタイプの、はっきりチームメイトにチームにずかずか言う、かき乱す人がいてくれると、わーってなんかちょっと、あ、なるほど、ちょっと攻撃的ですね。ジョージさんどう思います？どういう人、なんだろうな、野望だけめっちゃ持ってる無能な人とかやっぱいると、あ、番組的にはこう面白いね、スパイスになるから、覚醒するようなタイプ。なるほどなるほど。荒らしてくれるような、はいはいはい、ちなみにミクル君はどうですか？僕ジョイさんとかいいかもしれないですね、入ってもらったら。俺え、なんでですか？ジョインしてもらってこっち側にいた人が行くっていう。そうそう、
まあ、新しいですけどね。いや新しいけど俺なんか絶対無理だね。もう本当に自分の無能ぶりがバレるのが怖いですさっき言ってた野望だけある無能って俺のことですよパソコンも使えない、はい、授業も思いつかない。人の見る目ありそうじゃないですか。こう言いくるめたりするのもうまそうだし。あ確かに、ね、人とのトラブルはたくさん起きそうなんで、うん、そこを置いてくれたら面白いなと思いますよね次回マジでみくるくんに言われるとなんか気持ちいいな、入りたくなってくるな。みくるくんね、気持ちよくしてくれるね。シーズン4あたりで ね、うん、そうですね。そしてね、ここでお知らせです。なんとノンタイトルシーズン4の参加希望者を募集します。もうするんだ。はい。来た。早くない？早いんですよ。というのも今までね、うん、ノンタイトルってだいたい1年ぐらいスパン空いてたんですけど、うん、もっと早く行こうということで、うん、もう今から募集して、4に向けての制作動いていこうかなっていう。あ、う、ら、ん。はい。概要欄の方にね応募ページ載せているので、はいはい、4参加したい方、うん、我こそはという方ぜひね応募してほしいなと思います。これ結構応募数多いんですよね。1000人とか。はい、毎回1000人超えますね。すごい、はい、増えそうですね、さらにね、はい、締め切り日は、この動画公開されてから2週間ほどです。ぜひね、我こそはって方は応募してほしいなと思います。